ヤマピーチャンネル Do It Yourself。 よっしゃ、ヒットしました。ファーストフィッシュは何でしょうか。なんかな、訪問ハタかタイじゃないか、どっちかかな。さあ、ファーストフィッシュ、モーニングフィッシュ、大事行きましょう。よし、おキジハタ。よし、結構両家。ナイス。はい、キジハタアコをゲットしました。キジハタアコをゲット。よし、よっしゃ、ヒットしました。さて、何が来たかな。タイラバ 120g、 オレンジに書いてます。根魚かな。まあタイラバですからね。訪問ハタかな。よし、訪問ハタ、訪問ハタゲットしました。よし、さあヒットしました。小さいですね。なんかな、そうかな、小さいです。はい、大物ハタ小さいのでリリースします。タイかな。少し叩いてますね。タイか、イサキか。タイかイサキの引きじゃないかな。でも軽いな。さて、何でしょうか。あ、タイだ。タイをゲット。タイをゲットしました。塩焼きサイズ。生命反応がないということは、もしかしたらヒラメかな。いや、ちょっと引き出しましたね。なんかな、大事にいこう。見えてきた。なんだ
な。フグでした。して1投目になんかかかりました。イサキかな、これ叩いてるからイサキじゃないかな。はい、じゃあ行きます。中層だったね。大事に行こう。何の群れかなこれ。ここはビロー島の宮川の巨匠ですね。巨匠周りです。1投目できました。はい。マダイゲットしました。マダイゲット。マダイゲットしました。よし。